お疲れ様です。 ABC 社付きちょっとお伺いさせていただきます。はい、今日、昨日プロデビュー初日を迎えた昨日だったんですけど、はい、昨日はゆっくり休めました？はい、いやすごくなんか今までにないぐらい悔しい気持ちだったんで、なんかスッとは寝れなかったですね。はい、悔しさが残ってという。そうですね、明日行けるのかなとかすごくこう考えながら、いいイメージがすごく湧かなかったんで、なんか寝つけなかったですね。じゃあ朝もちょっと起きる時もすっきり起きるのは？いやすっきり起きなかったですね。はい、こういう経験、ごめんなさい。いやどうぞ。はい、こういう経験って過去にありました？ありますね。でもここまで悔しいと思った気もその気持ちが味わったのは今回初めてだったんで、そうですね、まあ初めての経験に近いですね。まあ、その中2日目、はい、今日終えられたっていうところで、はい、今日の出来としてはご自身の中ではどうでしたか？いやそうですね、とりあえず予選通過、昨日の調子だったらちょっと厳しいなと思ってたんで、まあ、とりあえず予選通過できたのは本当に良かったかなと思います。今日、まあ、6つバーディー決められて、はい、特にあの前半 の, あの最初の11番での今日 1,、はい、一番最初のバーディーの後にガッツポーズっていうのがすごい印象的だったんですけど、今日そんだけ決められたっていうのはご自身の中ではどう捉えてますか？あの11番大きかったですよね。あんな林の中からあんなチャンスにつけてそれを決めてっていうのは本当に、まあ、ショットが昨日よりはちょっと荒れてたんですけど、でもしっかりパッティングが昨日と変わって決めきれたんで、いい流れであの11番大きかったかなと思います。その他にも6つ、はい、6つ合計今日バーディー決められたんですけど、そこもご自身の中ではまあ納得のいく範囲というか？そうですね、まあ、2つボギーしちゃったのは本当に自分の実力不足な部分が2ボギーやったんですけど、まあその分2バーディー後半も取れたんで良かったかなと思います。なんかまあ昨日インタビューか何かで、はい、緊張してスコア確定震えたみたいな？いやしょっちゅうですね。でもそれは結構あるんですけど、でも、まあ、大体1番ホールで収まるんですけど、 2,3 ホールまだちょっと浮いた感じしてたんで、まあ、今日はその緊張感はなかったんですけど、まあ、昨日の嫌なイメージが残ってたんで、ちょっと違った緊張感でしたね。こうギャラリーとしてもお客さん、はい、まあ、地元っていうところでも、はい、あの蝉川選手のファンというか応援されている方が多い中で、はい、こうプレーするっていうのはどんな気持ちでした？はい、いや本当にこう声援を送っていただけると本当に嬉しいんで、もうすごく力になりますね。結構こうナイスバーディーとか、はい、声かけられるところで笑顔を振りまいていた印象だったんですけど、はい、その辺も嬉しかったです。そうですね、嬉しい意味でも、そうですね、感謝の意味でもありますね。その時多くのギャラリーの前でプレーするってところに緊張感とかは特になかったですか？昨日はすごい声援が大きかったんで、まあ、でも日本オープンの最終日も本当に多いこうギャラリーの人たちがいて、まあ、その中でのプレーっていうのはそこまでもう離れしてきたかなと思います。まあ、今日まあとりあえず2日目終えられたっていうことで、はい、明日以降はどういうプレーをしていきたいと思いますか？そうですね、パッティングもだいぶいい感じになってきたんで、もう本当に明日からもうガンガン攻めてちょっと下からまくっていこうかなと思ってます。はい、最後に、はい、これだけ多くのお客さん、はい、学園を送られている中で、はい、ファンにメッセージも込めて改めて意気込みをお願いします。はい、今日も声援ありがとうございました。明日も今日以上のいいプレーを頑張って、明日プレーしようと思うので、ぜひ、ギャラリーの皆さんと、テレビで見てる視聴者の皆さんも応援していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ありがとうございました。